こんにちは、ハッピーウチャンネルです。本日はこちら、チェンソーマンのアクリルフィギュアコレクション第1弾を開封していきたいと思います。こちらは6月28日月曜日からジャンプショップで発売されるんですが、今タワーレコードで行われているチェンソーマン漫画展で先行販売しています。チェンソーマン漫画展では寄せ書きができるコーナーがあるんですが、前回は初日に行ったので寄せ書きはこんな感じでした。2週間ぶりに今回訪れたらもう書くところがないぐらいたくさんの愛のあふれるメッセージがあって、とっても感動しました。なんかそのメッセージを読んだら感動したね。改めてチェンソーマンって愛されてる作品だなっていうのを感じて嬉しかったです。それでは本題に戻ります。今回こちらのアクリルフィギュアコレクションは全12種類あるんですが、どうしてもコンプリートしたかったので2人合わせて20個購入してます。絶対コンプしたいね。それでは早速開けていきたいと思います。ちなみに12種類のラインナップはこんな感じです。それでは1個目いきます。せーの。おー、パワーちゃんが出ました。かわいい。めちゃめちゃ可愛いです。アクリルフィギュアコレクションはこの周りもすごいおしゃれでデザインがとってもいいので、このまま飾っちゃいます。それでは2個目、せーの。おー、アキライケメン。ー、なんかめっちゃ色がすごいいいね。それでは3個目です。せーの。おー、やだ、めっちゃ可愛い。これはポチタです。これめっちゃ好きなシーン。いいね。いや、すごい可愛い。それでは4個目、せーの。マキマさん。マキマさんだ。やだ、最高。うわー、めちゃめちゃかぶらないで順調。これコンプリートあるんじゃない？あるね。それでは5個目です。せーの。おー、デンジだ。デンジ。デンジが来ました。最後のね。やだ、めっちゃかっこいい。それでは6個目、せーの。コベニちゃんだ。コベニちゃん。かわいい。コベニちゃんはいつもこのエプロンしてる姿のやつだね。そうだね。それでは7個目です。せーの。初かぶりはデンジでした。デンジ。てかもう本当に何個あってもいいんで最高です。それでは8個目、せーの。おー、クアンシだ。クアンシー。うわ、めちゃめちゃいい。この色がまたいいね。クワンシーの色っぽい。クアンシーっぽい。それでは9個目です。せーの。クアンシーが2個目です。やっぱりかっこいいね、クワンシー。いや、最高です。カリスマです。それでは10個目、せーの。マキマさん。あと何種類？あと5種類だね。あと5種類か。今ちょうど折り返し。ちょうどじゃああと10個で5個なわけね。うわ、ちょっとギリギリになってきた。それでは11個目いきます。せーの。やったー、天使の悪魔です。嬉しい。嬉しい。コンプリートに一歩近づきました。それでは12個目です。せーの。レゼだー。レゼ来ました。かわいい。いいね。やっぱレゼは紫がよく似合う。それでは13個目いきます。せーの。来た、吉田くん。吉田くんが来ました。わー、ちょっと待って、これであと姫野先輩とビームが来たらコンプリートです。すごいね。うわー、ドキドキする。かっこいい吉田くん。それでは14個目です。せーの。クアンシ
ファンシー3個目だね。3個目だ。美しいです。美しいです。残すところあと6個です。15個目いきます。せーの。おー、来たー。姫野先輩が来ました。おー、やばい、めっちゃ順調じゃない？あとビームだけ。もう嬉しいし、もう姫野先輩かっこいいし。それでは16個目です。せーの。あー、パワーちゃん。パワーちゃん、かわいいかわいいパワーちゃん。それでは17個目です。ビームが出てくれたらコンプリートです。お願いします。せーの。あー、コベニちゃん。コベニちゃん。コベニちゃん泣いてます。それでは18個目です。せーの。あー、吉田くんだ。吉田くん、イケメン2個目。ビームが出ない。それでは19個目です。せーの。あー、姫野先輩が出ました。あとビームだけなのに。さあ、それでは最後20個目です。これでビームが来たらすごいね。ビームが出るように願ってます。お願いします。いくよ。せーの。あー、電磁でした。いやでもね、最後に電池っていうのはいい展開なのよ。確かに。ビームが出なかった。あと1種類でした。チェンソーマンアクリルフィギュアコレクション第1弾の開封結果はこんな感じになりました。惜しかったです。あと1個、あとビームだけっていうところで残念でしたが、なんとか11種類。そうですね、11種類出てくれたのでとっても満足です。今からどうやって飾ろうか考えるのがとっても楽しみです。これからもチェーンソーマンはもちろん私たちの大好きな作品のグッズの紹介やレポート動画などどんどん上げていきたいなと思いますので、よろしければぜひチャンネル登録お願いいたします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。またねー。